皆さん、こんにちは。ショムニファイナル、渡る世間は鬼ばかりなどのテレビドラマに出演されていた女優の中江里香さん。近年ではご主人の村田武宏さんとバラエティ番組に出演され、仲睦まじい姿を見せておられます。今回はそんな中江里香さんの若い頃の経歴、村田武宏さんとの結婚や馴れ初め、子供の有無、家族との確執、現在についてご紹介します。まずは中江里香さんの簡単なプロフィールから。名前、中江里香。本名、村田家里香。生年月日、1980年1月6日。出身、静岡県。身長、160cm。所属、バイザウェイ。血液型、B 型。活動、女優。中江里香さんは中学生の頃にアイドルとしてデビューしましたが、その後は女優に転向しました。中江里香さんは主に2000年代前半から半ばにかけて活躍しますが、2006年に結婚してから活動は控えめになり、出産後はほぼ女優活動はしておらず、芸能活動は休止状態となっています。中江里香さんは1993年12月から1994年2月まで制服向上委員会というアイドルグループに所属していました。制服向上委員会は1992年に結成されたアイドルグループで、メンバーを入れ替えながら2023年時点でも活動を続けています。現在は23期生までいる長寿アイドルグループですね。現在の制服向上委員会は社民党とのつながりが深く、脱原発、反地デジなどの活動をしている、政治的活動をするアイドルグループでもあります。ただ中江里香さんが所属していた時期はまだ純粋なアイドルグループでした。中江里香さんは当時は清水絵里香という芸名で2期生として制服向上委員会に参加しましたが、活動期間はわずか3ヶ月しかなく、すぐに脱退しています。その後はあまり目立った芸能活動をしていませんでしたが、1997年から女優として NHK の朝ドラのアグリなどに出演するようになりました。その後、2006年10月13日に中江里香さんは俳優の村田武宏さんと入籍しています。この時中江里香さんは26歳、村田武宏さんは46歳でしたので、20歳差の年の差婚です。二人の熱愛がフライデーに報じられたのをきっかけに入籍したとのことです。村田武宏さんは朴訥とした顔立ちをしていて、優しそうだけど野獣のようなルックスをしていて、一方の中江里香さんは美人女優でしたので美女と野獣と報じられました。村田武宏さんは個性派俳優として人気があり、たくさんの作品に出演している男性です。中江里香さんと村田武宏さんは2006年10月13日に入籍しましたが、結婚式はその半年後の2007年4月3日にハワイで挙げています。フライデーで熱愛が報じられたことをきっかけに入籍したので、結婚式が間に合わなかったと思われます。また中江里香さんと村田武宏さんの結婚式はこのハワイでの挙式だけではなく、結婚5周年の2011年4月には沖縄県で5周年記念の結婚式を挙げています。5周年でもウェディングドレスを着て結婚式を挙げるなんて、ラブラブな夫婦なんですね。そんな中江里香さんと村田武宏さんの馴れ初めは、渡る世間は鬼ばかりっての共演ではないかと言われています。ですが実はもっと前から知り合っていて交際を始めています。中江里香さんと村田さんが初めて共演したのは人気ドラマ「ショムニ」です。2人は2003年の「ショムニフォーエバー」で共演して、2004年頃から交際を開始したとのこと。2006年には「渡る世間は鬼ばかり」でも共演していますが、偶然共演しただけで、この共演をきっかけに交際に発展したわけではないということです。2人は2006年4月から渡る世間は鬼ばかりに出演しています。中江里香、岡倉の板前、つとむちゃんの幼馴染の婚約者、村田武宏、小島さつき、イサム夫妻の娘、愛と結婚したばかりの田口誠。お二人の結婚は渡る世間は鬼ばかりの出演者、
綿鬼ファミリーも祝福していたとのことです。中江里香さんは結婚してから3年後の2009年に長女を出産しています。長女琥珀ちゃん、2009年9月17日生まれ。結婚当時、村田武宏さんは自然に任せるが早い方がいいでしょうねと言っていましたが、結婚3年での待望のベビーとなったようです。顔を隠した状態で娘さんは時々 SNS に登場していますが、中江里香さんも村田武宏さんも長女を溺愛していることがうかがえます。では次に中江里香さんの実家の家族や実母との確執についてご紹介します。中江里香さんの家族には母と姉がいます。中江里香さんは次女ですので姉がいることは間違いありません。また母親がいるのですが、この母親と中江里香さんは絶縁状態になっているという報道がありました。ただ中江里香さんが村田さんと結婚する時のコメントでは、村田さんのことを私の家族のことも一緒に考えてくれる人と話していました。このようなコメントを出すということは、結婚した2006年の時点では中江里香さんと家族の仲は悪くなかったということがうかがえます。ではなぜ中江里香さんと母親は絶縁状態になってしまったのでしょうか。2015年に中江里香さんの母親と村田武宏さんは絶縁状態にあり、母親は2009年に生まれた孫の顔も見せてもらっていないと週刊新潮が報じました。中江里香さんが村田武宏さんと結婚した後、母親と村田さんは話し合いを続けていましたが、2009年1月に村田さんから中江里香さんの母親に絶縁メールが届いたとのことです。週刊新潮には中江里香さんの母親の言い分が掲載されていましたが、記事によると中江里香さんは村田さんから DV を受けていて洗脳されているとのことなんです。生活費を全然くれなくて化粧品も買えない、ちょっとした失敗で長時間説教され土下座で謝罪させられる、親が家に来ても怒られるからと雑巾がけの手を止めない。これがもし本当だったら、確かに中江里香さんは村田武宏さんから DV を受けているのかもしれません。しかし村田武宏さんの言い分は全く違います。村田武宏さんの言い分は以下の通りです。長い間お母さんと音信不通なのは事実です。ただそれはお母さんの思い込みから始まったことです。もちろん私は妻に DV などしていませんし、家族3人幸せに暮らしています。全くの事実無根なので私もほとほと困り果てました。 DV は中江里香さんの母親の思い込みというのが村田武宏さんの言い分です。その後の日刊再造の記事には次のように書かれていました。確かに英知子さんから直接話を聞くと、かなり思い込みが激しくヒステリックな性格だということがうかがえる。第三者が見ても性格に難があると感じるということは、中江里香さんの母親は思い込みが激しいタイプであることは間違いないようです。また母親が娘に連絡をしても無視されているのは、中江里香さんが DV を受けているのではなく母親に手を焼いている可能性が高いのかもしれません。そんな中江里香さんは現在あまり女優活動はされていません。2021年は月9のラジエーションハウス2にゲスト出演していましたが、それ以外は目立った活動はありません。ただ SNS をフル活用しています。インスタグラム、たけさんとえりかさん、ツイッター、たけさんとえりかさん、 YouTube、たけさんとえりかさん、たけさんとえりかさんという夫婦アカウントを運用しています。写真はほとんど村田武宏さんのもので、中江里香さんはほぼ写っていませんが、 YouTube には出演しています。このような SNS の運用や5周年の沖縄での結婚式を見ていると、村田武宏さんが DV 洗脳をしているのではなく、中江里香さんが夫婦の手綱を握っているのかなとも思えてきます。中江里香さんのお子さんは中学生になる年齢ですので、今後は女優活動を本格的に再開していくかもしれませんね。いかがだったでしょうか。今回は中江里香さんの若い頃の経歴、村田武宏さんとの結婚や馴れ初め、子供の有無、家族との確執、現在についてご紹介しました。中江里香さんが今後本格的に女優活動を再開するのか、
実母との関係に変化が見られるのか、動向を見守りたいですね。最後まで動画をご視聴いただき、ありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それでは、また。